さあ始まりました、花ちゃん。収録しております。本日は6月4日です。6月4日は前田慶次の命日となっています。山形県米沢市にある道盛善光寺っていうところに前田慶次の供養塔があるらしいんですよね。でそこで毎年6月4日供養祭が行われてるんですけど、今年はなんとね、コロナウイルス感染拡大の影響で中止になってしまったんですよね。でもですよ、私ピーナッツどうしてもお参りに行きたいんですよ。なので今回は Google ストリートビューを使いましてお参りに行かせていただきたいと思います。はなちゃん、さあそれでは始めていきましょう。まずは米沢駅の東口ね、そこに降り立ってみたいと思います。さあ行けるかな。では降り立ちたいと思います。よいしょ。これが僕ですよ、プラーンってなってるのが。さあ行きますよ。じゃあここにポンと来た。さあ、今駅ですね。はい、さあ今駅に僕はいます。あ、結構開けてますね。駅に近づきすぎましたね。ちょっと離れたところから行こうかな。ちょっともう一回、いいね、ストリートビューなんで何回もやり直しができるんでね。では、米沢駅の東口行きますと。さあ今前の方来てるんですけど、あ、めっちゃ綺麗な駅ですね。で天気もいいですし、完全に、とあるお宅の前に今いますけど、まあ、ちょっとここからちょっとねゴール地点の方に向きたいと思います。オッケー、これでね、まっすぐ行ってみましょう。で、徒歩だったら29分ぐらいらしいんですけど、まあ今日はね、ストリートビューなんで、どんどんと進んでいきましょう。あ、これ季節、夏ですね。半袖、短パンの少年が自転車こいでますね。これが、羽黒川ですね。羽黒川。ね、ここに大きい星、大きい橋が立ってるんで、この橋渡ります。わあ、めっちゃいいやん、天気最高だな。最高のウォーキング日和ですね。あ、いいな、なんか気持ちよさそうに。また一人自転車の少年、え、もしかしてさっきの子違うな。わあ、気持ちいい。さあ、ここが、このまままっすぐ行くと、米沢の、八幡原の工業団地、このまま行ったらまっすぐ行きますね。じゃあこれ今まっすぐ歩いてるんですけど、これどっか曲がるんすよね。どこだろう。もう景色はええなと思ってずっと歩いてるんですけどね、どっかなんすけど。でもこのまままっすぐ行ったら行き過ぎちゃうんすよね。え、どこ行ったらええんか。あ、ちょっと待ってください。皆さん見つけました。これ右手わかります。これ前田慶次の文字ありました。これが目印っすね。前田慶次ゆかりの里。いやー、よかった、これよかった、これっすわ、これ。で、ここから入っていきます。なんかモザイクかかってるんですけど、これなんだ、このモザイク。あっ、またさらにこれ皆さん、愛という文字、もうすごいな、もう答えですよこれ。前田慶次っていう名前プラス愛、直江兼続ですよこれ。さあこれを見たらもう皆さん近いですよ。いやー、でもこれめっちゃ分かりやすい道なんですけど、これだからあんまりね、人工的な手が入ってないってことは、これ昔からのまんまなのかもしれないですよね。だからこの刑事が生きてた時代の景色そのままなのかもしれないですね、ここ。だからこのススキとか、この今太陽がさんさんと照ってるこの広いこの場所、これだから、あ、その当時のままみたいな感じっすね。で、ちょっと待ってください。これなんて書いてあるんですかね。およしなみたいな書いてあるんですけど、これどういう意味なんですかね。これちょっと後で調べてみます。これね、なんかの意味なんでしょうね、これ。
だからこれなんかもしここの誰か周りに歩いてる人がいたらなんかちょっといろいろ話聞いてみたいなって思いますね。だあここってこういう場所なんですかとか言ってね。あ、そして前田圭司ゆかりの里、これだからこれ到着じゃないですか。これもう ここ駐車場ですよって書いてあるってことは、え、ちょっと待ってください。あ、着いたわ。これだ、これっすよね。到着でございます。ちょっと風強いですけど、これが道盛善光寺じゃないですかね。それではちょっと中に入ってみたいと思うんですけど、これ入れるんかな。ストリートビューなんで道路はまあもちろんね見えるんですけど、頼む、来い来い、行け、はい、あ、でもある、点がある、お、入れた、さっき見た景色、よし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 、あ、ここに道盛善光寺ね、これここは、こういう場所ですよ、こういう寺ですよっていう説明がね書かれてるんですよね。ちょっと申し訳ないです、ちょっと読めないです。いやでも現地に行ったらね、あー、そしてえ、これ行ける、これが入り口なんですけどね。よし、ここは天気いいぞ。さあそして祀られてますね。よし、よし、来た。さあということで、これも完全にね、今善光寺の内部なんですけれどもね。わあ、めっちゃ綺麗やん、ここ。お、来ましたね。あったあったあった。さあ、ここで前田圭司供養とございましたので、ちょっとPC なんですけどね、これストリートビューで今見てるんですけど、ちょっと参拝をねしとこうと思います。前田圭司殿、いつもお世話になっております。今後ともよろしくお願いいたします。さあ、圭司殿に今ねご挨拶したので、さあ次月見平にちょっと行ってみましょう。これねピンポイントで、ここが兼続と圭司が語り合った場所なんですね。で圭司殿がちょっと待ってこれいや急に現れたで、キッズが、しかも胸に三条言うて書いてあるし、いやめっちゃカメラ目線やんこの子、いやーすごいな、まさか、ちょっといやサプライズだね、誰にも会わないと思ってたんで、いやなんかここの番人みたいですね。どうもすみません、お邪魔します、あ、でもここは月見平ですね。いやーすごいな、あ、この少年もね、来た、見た景色、これが月見平です。なんかで続いては刑事清水にねちょっと行きたいと思います。えい、おー、やばー、めっちゃ自然豊かやん。え、その当時のままなんこれ。あ、楽しい、なんか鳥の声も聞こえてきそう。あ、書いてありますね、里の名水山形百選刑事清水。さあ入ってみましょう。あ、ちょっとなんかここでゆっくりできるんですね。ブナカクヌギって書いてありますねこれ。さあこれが刑事清水います。まあ、これがその当時飲料水として、使われてたんですよね。だからこの飲料水として使うために掘られた場所なんですよ、この刑事清水って。で今も農業用水としても使われてるらしいんですよね、この刑事清水って。だから今これで見てる限りでもめっちゃクリアやん。だから今もね湧いてるんですよ。うわめっちゃ綺麗。ほらほら、この木々のね木漏れ日でもそこまで見えてます。うわー綺麗な場所だなー。これ癒されるで。
さあ今ホームページを、見てるんですけれども、新着情報のところに書かれてますね。前田圭司410回忌供養祭を中止いたしますというふうに、ね、書かれてるんですけどね。まあ来年ね411回目の供養祭はね開催されることを願っています。でこちら供養塔に陣羽織が奉納されてるんですよね。え、なんかめっちゃいろいろ種類ある。ちょっとねこちら、おー、かっこいい、めっちゃいいじゃないですかこれ。で他にはこの、あ、ちょっとこれかっこいいやん、これ、おー、すげえ。ちょっと待って、こんないっぱい種類あるの。え、他にもある、他にも、うわ、これええわ、こんなんもある。あー、またちょっとデザイン変わって、え、こういったものが今奉納されてると。さあこの陣羽織、あのファンの方が奉納されてるんですよね、これって。で、ここにはあなたも名付け親になってみませんかということで愛称募集してるんですけど、これまだ今も募集してるかどうかっていうのは、ぜひですね善光寺さんにですね一度、問い合わせをしていただければと思います。まあでもここで参拝の記念撮影とかもいかがでしょうかって書かれてるので、これを羽織って写真を撮れたら、まあ、これもちょっとね、お話を、してみてはいかがでしょうか。これ羽織って写真いいですかとかね、そういう風にしていただければと思います。花ちゃん、さあということで皆さんいかがだったでしょうか。まあね、今回 Google ストリートビューで、ずっとですね、善光寺さんまで行ってみたんですけれども、まあやっぱり、まあ、まだまだ他にもね刑事にまつわる場所とかっていっぱいあるんですよ。でそこはやっぱり実際に見たいなって正直思いました。で他にも刑事をモチーフにしたなんか食べ物とかお土産とかもねいっぱいあるらしいんですよ。なので、まあ、今回僕はこれストリートビューを見てより行きたくなったので、来年は供養祭開催されることを願っております。ということで今回の動画が面白かったなと思ったらグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。アスタラビスト。